今回はプッチーニ作曲のドレッダの夢を歌わせていただきました。この曲は留学先のハンガリーでもたくさん勉強いたしましたし、今回伴奏を弾いてくれた宮本翔太郎さんとは福島でも演奏いたしました。この夏の日生劇場の公演でもオーケストラの皆さんと演奏し、私にとってはとても大切で思い入れの深い一曲です。どうぞ楽しんでいただけますと幸いです。それではお聴きください。